this place is like a perfect example. Like I was saying, you walk along the street, you accidentally trip up and fall over, and you land in a restaurant, and then there's fantastic food. そうですね。It's like a big toy train, isn't it? もずきょうだって、わぁ。楽しくなくても楽しそうに出るって。今、タクシーに乗って移動してるんですけども、これ、最近のタクシーがすごいいいですよね。Yeah, these new taxis are great. You know, the old Toyota Crown taxis. I mean, if it's just like one or two people and, you know, you haven't got any luggage, they're okay and they're comfortable. You know, if you have a lot of people and you have bags and things like that, it's difficult to get in and difficult to get out. These new taxis are much better, right? Lots of space, even for, you know, you have bags like we've got now.Easy to get in and out. すごい。Yeah. I really like them. なんかね、東京オリンピックの時に、なんかね、政府がこれを進めたらしいです。He said, mainly Tokyo and Kyoto because it's for 外人。だって。ああ、そうですか。うん。背が高いですか。そうですね。そうかね。ええ。乗り降りするときに頭を打ったりしたかったんですよね。ああ、そうですよね。すごかったんですよ。わあ、すごいね。ダディ、すごいですね。すごい。日本ですから。すごい。何時のがあるんだろう。川下りのチケットを買ってもうギリギリになって遅れそうになってみんなが待っていてやっと間に合いました。あーいい景色だね。すごいね。なんか It's like a big toy train, isn't it? So I booked the river boat. まもなく列車の左保津峡だって、わあ。わあ。はい、先生さん。ああいう船に乗るんだな、入れば。わあ、綺麗だね。わあ、すごい、ビューティフル。すごいなんか。ホグワーツ列車から降りた気分。本当だ。おが出てます。
楽天にするともしていくじゃないですか。あの行きはトロットなんですか。帰りは乾くなり、うん、テクテク歩いてこういう店を見つけました。すごいですね、日本はやっぱり転んだらいい店に当たる。ロックステーション But this is JR. I think Jun wants to. No, we got off there, right? No, it's here. Toroko Station. They said Toroko Station is far from Kameoka. Okay. It's Toroko Station is near Baba. Okay. Can you type in where we need to get? なんかすごい美味しそうなお店でよかったね。すごいよね、日本って本当すごいと思わない？だって本当にダディが言ったように転んだらいい温泉に当たるよね。ね、こんなちっちゃい、ね、村みたいなところどこでも美味しい食べ物が、ね、はいどうぞ。はい、ありがとうございます。暑いですからね、それはね。すごい美味しそうですね。そう、美味しそう。美味しいんじゃなくて美味しそう。ああ過去ケアな。はい。はい、どうぞ、順番食べ。あら、これお手拭き使わないの？はい、使います。すみません、生クリーム。生ね、はい。はい、うまっ、うまい、いかが、本当に美味しい。魚がもうプリップリプリップリプリプリ、息がいい、うん、今多分あそこの、 あの池から取ってきてそれはないカットカットカット押してすごい。僕ママのおばあちゃん、少しハマったものがある。ママのおばあちゃんいつもカルピスが濃いんだよね。だからおばあさんはカルピス飲まないからポップスしちゃうんじゃない。足が効いてることは本当にいいです。 This place is like a perfect example. Like I was saying, you walk along the street, you accidentally trip up and fall over, and you land in a restaurant and that's fantastic food. And good beer. And good beer.本当にすっごい美味しい。 I mean, it's quite amazing, you know, we're totally lost in the middle of nowhere. 今日ね、本当にミシュラン的なレストラン予約してたんですよ、熊彦っていう。でも私の、地理感覚がちょっとおかしくなっていて遠かったんですよね。すごくトロッコがこんなに遠いとは思わなかったので、その予約してたレストランをキャンセルして、で、人に聞いてどっからランチ食べることがところはあるか聞いたらないって言うんですね。でもダディはあるって言ってトコトコテクテクもう歩き始めて、で1軒目の寿司屋さんが今日定休日で休みで、でももう私絶対ないと思ったんですよ、美味しいところは。ファミレスみたいなところで食べるかなっていうって思ってたら、こんな素晴らしいところが、美味しいです。このね、茶碗蒸しもすごい山椒の匂いがして、出汁がすごい効いてて、うまい、うまい、本当に美味しい。ちょっとね、私なんか広島なので出汁が効いてるのがすごい好きなんですね、味で。これ出汁がすごい効いてるの、すごい。Yeah, it's like a 2,000 yen. Even better than yesterday's place. Yeah. This is amazing. It's good. Eh? Is she? This one is really delicious. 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 If this was it, like it was.うん、まっ、うん、まっ、本当に美味しい。
本当に美味しい。ちょっと本当になんか広島のうちの田舎の味付けに超本当に似てる。美味しい。ここ本当におすすめです。ダディどう？美味しい？美味しい。よかったね。なんか私は年を取るに従って魚が大好きになってきました。本当に魚が大好き。新幹線でスモーキングのスモーキングが大丈夫だったのね。Even on the airplane, people used to smoke. Yeah, what do you remember? Do you remember Alitalia, that argument I had with the cook? Yeah. Right. Basically put us like in a smoking section with Tom, who's a young baby. The person behind us was smoking. I got quite angry. Well, understandable. Probably the most angry I've ever been there. The guy was like deliberately blowing smoke in my face, like that. And I, you know, on a plane, you don't want to punch somebody, but Mike Tyson did. I know, and he probably ended up getting arrested for it. Really? Hey, why did they punch him? Because this guy was pissing him off. He was sitting in the seat next behind him, and Mike Tyson just sitting there. He was like, look at me, Mike Tyson. Yeah, Mike Tyson. それ殴られに決まってんじゃん。それはひどいね。生ビールもう一個入れ。すごいですね。こんなにたくさん美味しくて、なんかすごいいいお店の方で、あのダディがねビール飲むのね。ダディがビールもう一杯って、もうダディは欲しそうだったんだけど、あ、これから船に乗るんならやっぱりやめといた方がいいですねって言ってたんですけど、はいどうぞ、はい、ありがとう。ダディが、そうですよ、うん、マリンポリスだったから、ね、で最後これが、天ぷらの次にお寿司。すごい、すべて美味しそう。さすがのビール好きですよ。イギリス人。自撮りしてる。インスタストーリー？ない。会社に行ってノアが落ちて。美味しい。天ぷらも美味しい。それは反響。本当に美味しい。全て美味しかったです。で最後にコーヒーまで来て、アイスがないからコーヒーだけだったんですけども、あ、ホットだけだったんですけども、でもすごいホットで良かったです。でもスペインのように氷をくれればアイスにできるのにねって言ってましたね。これお土産にもらえた。お土産、ごちそうさまでした。すごい美味しかったね。美味しかったね。ここなんか結構田舎だけど、なんか紹介したいんだけど、なんかもう三十何年もやってるんだってよ。ダディさんやった。ありがとうございます。美味しかったです。美味しかったです。二人ともね、ジュンとダディの一番美味しかったのはボールの中に入ってたあのアラニっていう。わーつ。ただいま乗船しましたので、乗船場へお降りください。25号線にご乗船ください。ママ、今から船に乗ります。たまに気を使って僕らの顔に目線入れたりとかハートつけたりとか、やめてください。特に目線なんかもう犯罪者にしか見えない。やめてね、もうそのまま僕らの顔は景色やと思ってもらって結構です。どんどんアップしてください。むしろもうこれもうノルマ宿題にします。SNS に絶対アップしてください。お願いしますね。で、後ろの船頭さん見て、ほら楽そうでしょ。楽なんですよ。あの後ろが先ほどお姉さん言ってもらったね、火事です。はい、この船は後ろで火事を取っております。後ろが火事、実はあれすごく楽そうに見えますけど、この
3人の中では一番重要なポジション。あの船頭さんが失敗すると船は転覆します。ものすごく大事なポジションですね。今後ろで舵を取っているのがこの船の船長さん、竹岡船長です。よろしくお願いします。今日から3人で皆さんお送りしていきますので、どうぞよろしくお願いします。そしたらこのお船は僕らの膝ぐらいまで水深があったら下れるんですよ。浅いとこだと50センチぐらい、もうその都度皆さん変わります。急流に入ると、マニアに入るとね、面白いのが流れの速いとこは浅い、流れのないとこは深いっていう風に変わっていきます。お魚いっぱいいるんですか？お魚いっぱいいますよ。すごいいっぱいいますよ。お魚の種類は、アユもいるしね。お魚の種類はね、大体50数種類。これ50数種類いるっていうね、種類の多さは日本一の湖、琵琶湖と匹敵するんです。珍しいので言うと、天然記念物のアユモドキとかね。アユモドキっていう、ナマズのね、仲間なんですけどね、それはね、岡山県とここしかいない。コスダ下りの乗り場の近くにスタジアムあったのを見ました。サッカースタジアム大きいの、あれ3年前にできたんですけど、あのスタジアム、もともとあそこに立つ予定じゃなかった。ちょっとね、違うとこになった。それがね、その違うとこを小川が近くに流れてて、そこにアユモドキが生息してるっていうのが分かって、急遽場所変わったんですっていうぐらい影響力がある。スタジアムが立つ場所が変わるぐらい、珍しい雲だね。アウトロック見た？アウトロック見た？皆さん、楽しくなくても楽しそうに出るんで楽しい！それでまた何人か騙されて取り込む。僕らもね、必死なんですよ。初めて喋ったらびっくりしたね。めちゃめちゃテンション高い。あそこにね、不動明小津川の守り神がね、守り神であります。僕らもね、年に1回ね、お坊さん来てもらって、船の事故がないよう、川が氾濫しないよう、ここでお祈りします。皆さんも今日船色にもないようね。川の流れが速くなってきた。あ、お賽銭箱遠いからここでもらいますね。キュウリの一本漬けも美味しい。これが星の家だって。ぜひこれマイクを使うのよ。オンリーザウェイ、ビッチや。じゃあお皿、はい、なんか楽しい銭湯でした。楽しい銭湯だったね。ここの熊彦っていうところ のランチを予約してきたんですが、食べれずね。スーパー、ではスーパー、ちょっと遠すぎてね。あ、これはアイスラテ。これがアイスラテ。すごい景色がいいですね。美味しい美味しい。美味しい。茶バッグのやつあるじゃん。あれもああいうスタイル。ああ、帰れないんだ。めっちゃモダンなスタバだから。うん。急に壊す。